高木かおりさん。はい、日本維新の会の高木かおりです。本日はこのデジタル関連法案についてお伺いをしていきますが、ちょっと質問通告の順番を一つ変えて、まず大臣に伺いたいと思います。デジタル社会での議会の在り方についてなんです。今日朝から大臣のご答弁を聞いておりましたときに、デジタルは手段であって目的ではないと、これは多様で幸せな社会をこれからデジタルによって実現をしていくんだ、まあ、そういうふうに大変私の中では心に響いたんですけれども、まあ、そういった中でですね、今まさにコロナが蔓延をしている、そういったことで社会が大きく変わっています。それ以外にも、まあ、少子高齢化、さまざま我が日本が抱える大きな問題がたくさんございます。そういった中でですね、このデジタル社会は議会の変革を推し進めていく、そういった意味でも大変私は期待をしています。オンライン議会がすでに地方自治体で採用されているというケースがございます。例えば取手市、令和2年9月からオンラインによる委員会出席を可能にした取り組みがあります。ここでのアンケートを少しご紹介させていただきますと、慣れてくればもっと有効活用ができる、新型コロナウイルス感染症拡大防止の観点から有用なツールだ、事前に操作説明資料や丁寧な説明があったのでよかった、簡潔な議論ができてよかった、まあ、こういったご意見が出ています。まあ、一方で改善点といいますと、背景が逆光になっているからよく見えない、インターネット環境によっては音声が途絶えたり映像がフリーズするときがあって、気づいたら会議がいつの間にか進行してしまっていた、またスマートフォンよりタブレット、パソコン、デスク、ノートパソコンの方が使いやすい、まあ、そういったご意見もやはり一方では出ているということで、まだまだ始まったばかりで、こういったいろいろなご意見があるわけなんですけれども、まあ、ある一定好意的に受け取られているのではないかというふうに思います。これはこの取手市がですね、感染拡大市町村の一つに認定されたことを受けて、まあ、定例会の会期中の委員会をオンライン開催したという事例でございます。また他にもですね、大阪府議会の方ではすでに昨年の5月に、オンラインで、委員会に参加できる条例改正をしていたということでですね、12月の9日に初めてオンラインによる質疑が行われたというふうに側聞をしております。まあ、そのほかにも地方議会の方では徐々にこのオンラインを活用したというような事例が出てきているわけですが、ここで大臣にご質問したいと思います。まあ、国会ではいろいろとハードルもあるかとは承知をしているんですけれども、国会でもオンライン議会を進めていくことによって負担を軽減できる、これはですね、まあ、こういった感染症が蔓延している以外にも、やはり介護や育児、妊娠・出産、まあ、そういった例えば女性の政治分野への進出を加速する、こういった視点も考えますと、ぜひともこういったオンライン、考えていただけないかと、大臣の見解を伺いたいと思います。平井国務大臣。はい、地方議会のオンライン化っていうのは総務省の所管ですけど、先生のお話になった通り進んでいるところはどんどん進めていて、私も見ていて非常にその委員会等がオンラインになるというのはいいなというふうに思います。それに比べて今の国会はという先生のそのご意見だと思うんですけど、国会におけるその審議のあり方は、これ、国会で議論するということなので、今の私の立場では、あまり踏み込んだ答弁はできないんですが、デジタル改革をその進める立場からすればですね、オンラインを活用することのメリットってめちゃくちゃあると思います。密を避けるというだけじゃなくて、その開催する時間帯も、非常に柔軟に動かせられますし、まあ、ある意味、本当にそのメリットは十分にあると思うので、まあ、ぜひその多様な議論が行われることを期待しております。高木かおりさん。
はい、大臣ありがとうございます。予想以上にいいご答弁をいただけて、すごく私自身ちょっとびっくりしながら嬉しく思っているんですが、やはりこのデジタル庁設置って本当に今までの歴史上でもすごく大きな大転換だというふうに私思います。それを機にですね、私たち国会議員の意識も変えていく、今までこうだったからこうあるべきだではないと大臣もおっしゃっておられました。私たちが変えていくんだと、そういう意気込みでですね、この転換期を迎えるというふうに理解をさせていただきたいと思います。まあ、オンラインのこの議会についてはいろいろと賛否両論あるのは私も承知しておりますので、まあ、党派を問わずですね、積極的に皆さんと一緒に議論を進めていけたら幸いでございます。それでは質問を元に戻させていただきまして、まあ、今回この菅内閣肝煎りのこのデジタル庁設置ということで、まあ、先ほどからお話に出ておりますこの5本の大変大型の束ね法案ということになっておりまして、まあ、平井大臣からも連日このデジタル推進について、まあ、推進に向けての答弁を私もお聞きをさせていただいておりますけれども、やはりこのデジタル推進国家、まあ、これを成り立たせていくためにはやっぱり人材、まあ、これはこのデジタル庁設置の要の一つなんだなというふうに実感をしております。まあ、そういった中で、まあ、ご議論たくさん出ておりましたが、民間から優秀な人材を募集するということで今準備が進められているかと思います。で、今回このデジタル人材を民間から採用しておりますけど、この優秀な人材の優秀、まあ、ここですね、具体的にどういった人材を指すのか、例えば何かこう国家資格、まあ、このレベルまでのものを求めているんだですとか、まあ、とにかくまあ漠然とですけど優秀だと思えるような人材を集めているんだ、こういったまあ具体的なイメージが湧くようなご説明を大臣からいただければなというふうに思います。よろしくお願いいたします。国務大臣。まあ、デジタル庁においてはですね、まあ、自らのその専門分野への知見を有することはまあ大前提としてですね、デジタル庁のまあ理念や価値観に共感できる、まあ、能力と志を併せ持った人材を採用したいというふうに思ってます。今のところそのデジタル庁に対する期待は非常に多くて、多くの方々、まあ、いろいろな能力を持っておられる方々が公募に応じていただいてます。で、今般の募集においてもですね、必要な能力は職種によって異なるんですが、例えば大規模システムの構築プロジェクトにおいて責任者を務めた経験を持っている人材とか、ウェブアプリケーションの開発経験およびデータベース設計構築経験を5年以上有する人材というようなジョブディスクリプションをやった上でその公募をしてます。ですから割と細かくそのスキルセットを明確にして今回募集しているにもかかわらず、多くの方々がその応じてくれているのは非常にありがたいというふうに思っておりまして、まあデジタル庁においても今後も必要な職種についてはもうその随時募集を行っていくというふうに予定をしておりますが、まず一番重要なのはデジタル庁の理念とか価値観に共感して、まあ、今までとはにはない全く新しい組織を作るんだと、まあ、新しい組織文化やデジタル改革に向けた、まあ、思いとか覚悟のある方々を採用したいと、そのように思っております。この必須条件等々に関して言うとですね、こう非常に細かくなるので、まあ、それはまあ、あえて答弁今しないでおきます。高木香織さん。はい、今ご答弁いただいたようにですね、やっぱり理念とか価値観が、まあ、こう共感できるような全く新しい組織を作るんだっていう思いや覚悟のある方というふうに大臣からご答弁をいただきました。私の問題意識としてもやはりもちろんそういったところも重要ですし、例えば外国からのハッカーなどにも十分対応できるような、まあ、今細かく言わないですがという大臣からのお話もありましたが、まあ、そういった外国からのハッカーにも十分対応できるような人材、
まあ、そういった能力を持ち合わせている人物なのか、またプログラムの開発に至るまでの守秘義務の問題、国の仕事で得た情報を民間に持ち帰る上での情報漏洩の問題、まあ、こういった優秀な人材を集めたなどから大丈夫だということではなく、こういったことにならないで、しっかりしたこう倫理観を持った、まあ、そういった人材というのも絶対に必要だろうなと、まあ、そういった視点を、まあ、人材の人選の中にも入れておいていただきたいというふうに、あえて指摘をしておきたいというふうに思います。それでは次の質問に参りたいと思います。まあ、この人材に関わることですが、まあ、教育機関から人材採用についてということでご質問をしたいと思います。まあ、小学校ではプログラミング教育が2020年から始まりました。この今回の民間人公募で多くは IT 関連企業に勤めている方々がまあ参画をしている、そしてこのデジタル推進をまず行っていくということだと思います。まあ、立ち上げの当初ですから、もちろん人材も省庁もそもそもないところから作っていくわけで、まあ、こういった民間からということのスタートを切らざるを得ない部分はもちろんあるかと思います。ただ一方で、これだけ IT の日々進行している、まあ、進歩している中で、今後学校教育の中でデジタル人材を育成していかなければいけないと、まあ、そういった我が国でこう人材を育成していかなければいけないという課題が浮き彫りになったかと思います。まあ、そこでですね、質問をしたいと思います。IT 人材を教育によって育成させて、学校教育の中で IT 技術を習得したものの中から、今後人材を採用していく、仕組みに変えていく、まあ、こういったことも必要なんじゃないかというふうに考えるんですが、大臣の見解を伺いたいと思います。平井国務大臣。はい、まあ、議員のご指摘のとおりですね、教育機関におけるデジタル化に関する教育の充実は非常に重要だと思っています。で、今般のデジタル社会形成基本法案の第25条においても、施策の策定に関する基本方針として、デジタル社会の発展を担う専門的な知識または創造的な人材を育成するために必要な措置が講じられなければならない旨規定しているところであります。現在、大学とか高等専門学校などのいわゆる高等教育機関においては、高等教育段階における数理データサイエンス AI 教育の充実、ソサイティ 5.0 に対応した高度技術人材の育成などの取り組みが今行われていると思います。こういった取り組みを促進する政府の施策を充実させていくことが、大学や高等専門学校におけるデジタル人材育成のですね、後押しになるものと考えておりまして、デジタル庁においては関係省庁と連携しながら、我が国におけるデジタル人材の育成を進めていきたいと。で、行政官の採用ということですが、一般的に大学等の教育機関を卒業し、国家公務員採用試験に合格した者から、面接を通じて一定のスキルを有する者を採用しているところですが、特にデジタル人材については、令和4年度以降の国家公務員採用総合職試験に、デジタルという新たな区分を設けること等の検討を人事院に要請をしまして、人事院も前向きにそれに応えてくれています。で、デジタル庁は国地方公共団体、準公共部門等の情報システムの統括管理を行うとともに、重要なシステムについては自ら整備し、これにより行政サービスを抜本的に向上させていかなければなりません。従いまして、UI、UX の専門家やクラウドエンジニアなど、最新の技術にも精通した民間の高度な専門人材に、デジタル庁に参画していただくことが、将来にわたって重要になると考えています。そして、
霞が関も地方自治体も、職員の研修の内容を我々が監修して、もっとそのスキルアップが図られて、仕事ができるような人材が育つようにやっていきたいというふうに思います。そしてまたこれ、最近、大学生等々からデジタル庁に対するいろいろなご意見、高校生も含めてあります。で、いろいろな提案等々がアイデアボックスの中にも来ておりまして、若い方々の関心が非常に高いので、構想段階ですけど、例えばそのインターンシップをやったり、プログラミング教育をやる一つのなんとなくこう目標の先にデジタル庁があるという方々もいらっしゃるようなので、そういう方々のモチベーションを上げるというようなことの方法も検討していきたいと考えておるわけでございます。高木かおりさん。はい、平井大臣、ありがとうございます。本当に若い方々のキャリアプランといいますか、どういった道に進みたいって考えるときに、やっぱりそういったこの日本の国の新しい分野の方向性を示していくっていうことは、非常に大事だなというふうに思います。私自身がですね、昨年やはりこのデジタル庁というのが報道されて以来、駅立ちをしていたときに若い方から聞かれたことがあるんですね。で、やっぱり関心を持っているんだなと、そういった分野の学生さんでしたけれども、ぜひそういったところは、本格的なこのデジタル社会を目指すのであれば、やっぱりそういった方向性をきちんと示していくというのは重要だというふうに思っております。将来を見据えた最低限のこの IT 技術、あるいは能力の育成のために、先ほど大臣もおっしゃっていただいたんですけれども、この大学での例えば授業で、IT 技術の講義を例えば必須化するですとか、やっぱりこれから私たちこの日本が、このデジタル社会というものをしっかりと手段として使っていって、幸せな社会を作っていくということであればですね、そういったどの業種に就いたとしても、最低限の IT 技術の知識を持った人材、これを継続的に供給できる仕組みというものを構築していくということが求められるのではないかというふうに私は思います。で、少子化のために人材を確保できなかったということになってしまうとですね、いつまでたってもこの外部に人材を求めなければならない、頼らざるを得ないという状況になります。で、自国の情報管理システムの司令塔の中に、やはりこれ、日本人がいなくては国益を損ねると、こういったことにもなりますし、自前で有能な人材を育てていく、これこそその世界の中の日本、デジタル推進国としての日本ということで、自立した人材をぜひとも育成していくということで、要望させていただきたいと思います。それでは次の質問に移りますが、個人情報漏洩や悪意あるシステム構築者を排除するシステムについてお聞きをしていきたいと思います。AI、すなわち人工知能を例に出して、これ、説明をしますと、この人工知能であるアルゴリズムによって、人間では及ぶことができない速さでデータを数値化して、それをパターン化し、結果を正確に予測する技術というのが進んでいます。で、これ、医療をはじめ金融や教育、こういった分野に広がっております。しかしながら、AI がどのような結果を出すかについてはブラックボックス化をされておりまして、で、結局、最終的には人間の行ったプログラミングが結果を左右する仕組みというふうになっているわけなんですよね。で、悪意のあるものが結果を操作しようとすれば、できてしまう環境というものに今あると。AI にはそういう技術だけではない、人間の思考の操作も絡んでくる、こういったことも私たちは知らないといけないなというふうに痛感をしているわけなんですが、そこで、内閣府の方に質問したいと思いますが、個人情報漏洩や悪意あるシステム構築者を排除する、このシステムの構築、これも目指すべきではないかというふうに考えているんですが、この点について、答弁お願いします。富安内閣審議官。ご答弁いたします。デジタル庁の組織の運営にあたりまして、個人情報等の漏洩を防止するよう必要な対応に万全を期していくことが不可欠と考えております。
そのため今職員のお話がございましたけれども、民間人材募集の際に必須条件として国家公務員に求められる高い倫理観を持ったものであることを求めること、常勤非常勤の別を問わず国家公務員法の秘密保持義務が課されることに加え、デジタル庁として職員が情報管理に当たって遵守すべき規定を設け適切に運用すること、人事関係や調達関係の情報といった機密性の高い情報についてアクセスできる職員を必要最小限に限定すること等の取り組みを通じ、必要な情報管理の徹底を図ってまいりたいと考えております。またシステム構築の委託についてもお話がございました。委託先の選定にあたりまして、提供する情報の目的外利用を禁止し、情報セキュリティ対策の実施内容と管理体制を確認すること、委託先に提供する情報を必要最小限とし、不要になった場合は確実に返却または抹消させること等も併せて実施したいと考えております。また、議員ご指摘ございました情報漏洩を防ぐためのシステムの構築でございますけれども、当該システム自体の費用対効果あるいは必要性等の吟味、またセキュリティに関する既存のシステムサービスの活用の可能性等について精査もしていくことが不可欠と考えております。いずれにしましてもデジタル庁として情報管理の徹底に向けて万全対応を進めてまいりたいと考えております。高木かおりさん。はい、今おっしゃっていただいたことをしっかりやっていただければというふうに思います。我々の個人情報を使ってこの AI によって勝手にランキングされてしまう社会に今突入しているというふうに私も実感をしているんですが、そういう意識を我々自身もしっかり持たないといけないなというふうにまず思いますし、個人情報の取り扱いについてもですね、最新の注意がやっぱり必要だと、我々自身もしっかりとそういった意識を持たないといけないわけなんですけれども、インターネット上でもプライバシーポリシーに同意しないとそれ以降進めないということが多々あります。で、そういった経験もしますが、個人情報の自己コントロール権が、これどこまで担保されているかどうか、こういった分からないことが問題なんじゃないかなというふうに思っています。民主主義国家である以上、そういったことも担保されなければいけないなというふうに思うんですが、現状のプライバシーポリシーのようにこの情報は自治体から国に開示されますよと、簡単な説明で先に進むようなこういった同意の取り方っていうのはやっぱり避けるべきではないかなというふうに思います。逆にですね、国民は個人情報漏洩や悪意ある利用する人材が排除されるようなシステムを幾重にも構築されていることを政府がしっかりとこれ説明をすれば、マイナンバーカードの普及率ももっと上がっていくんじゃないかと、登録する人が増えていくんじゃないかというふうに感じております。そこをしっかり法律で規定し、先ほどもご答弁をいただいたんですけれども、その国とか地方自治体の職員の方々、民間からの採用者の方々、もしもこういった法に抵触するようなことがある場合はですね、しっかりと罰を与えるですとか、そういった厳格化をするといったこともしっかりと言っていくと、だから大丈夫なんだということを国民に訴えていくということが必要なんだろうというふうに思います。それではですね、次にこのデジタルデバイドについて伺いたいと思います。先日ですね、河野大臣のツイッターに、子育て世代の母親から手書き文書での予防接種をマイナンバーで減らすことはできないかという投稿、これにお答えになられて、で大臣にお願いですと、こうツイッター上でそういうやり取りがあったということなんですが、やはりこれ、情報格差という問題、これ本日も議論に出ておりましたけれども、今年1月に内閣府広報室が公表したデジタルデバイドの現状というのを私も見てみたんですが、18歳から29歳は、このスマホとか、こういった SNS なんかを、96.9% がよく使うと回答してるんですよね。で、今度逆に70歳以上、利用全然していないということが 49.8%、ほとんど利用していないという方が 8% で、合計 57.8%、これだけの格差があるんだなというふうに改めて思ったんですけれども、若い世代の方々は、おおむねこういった SNS を使うことができる、で一方で中高年から高齢者の方々の中には、
まあ、誰かに相談したくてもなかなかできない環境であったり、そもそもそういうふうに人に聞くのが恥であるというふうに、心情的な部分で聞けないという方々、SNS などで発信すらできない深刻な環境下にある高齢者の方々も多いというふうに感じております。このデジタルデバイドを回避するために、今、政府の方ではデジタル、ごめんなさい、デジタル活用支援、こういった配置のことも考えていただいてて、支援のためにいろいろと政策を考えていただいているんですが、一方でですね、デジタル化してもデジタルを避けたい方々っていうのも、言って、まあ、少数かもしれませんが、言っているかと思います。また、今言ったようなデジタル活用、できない一定の人たち、どのようにして、政府としてこのデジタル社会を浸透させていくのか、この点についてちょっとご答弁いただけますか。二宮内閣審議官。お答え申し上げます。デジタル社会の形成は、デジタルの活用により、一人一人のニーズに合ったサービスの選択を可能とすることで、多様な幸せを実現するために行うものでございます。ご指摘のようなデジタル機器を利用しないような生活様式、選択も当然に尊重されるものだというふうに考えてございます。他方、デジタル社会形成基本法案におきましては、政府はデジタル社会の形成に関する国民の理解を深めるため、必要な措置を講ずるものとされていることを踏まえまして、政府といたしましては、デジタルのメリット等について、国民に分かりやすく説明するとともに、デジタル化による利便性の向上を実感していただけるよう、施策の推進を図ってまいりたいと考えてございます。具体的に申し上げますと、国民が行政機関との間で情報の入手や申請する際の UI、UX の改善によりまして、デジタルに苦手意識がある方にとっても、使い勝手が良い行政サービスへ刷新するなどのアクセシビリティの確保を行うとともに、デジタル機器を十分に使いこなすことができない方々につきましては、先生ご指摘のデジタル活用支援員ですね、身近な場所でデジタル機器やサービスの利用方法等に関する助言や相談を行う、そういった仕組みによりまして、リテラシー向上に関する取り組みを充実をしてまいりたい。そのことによりまして、誰一人取り残さないデジタル社会の実現に向けた対応をきめ細かく行ってまいりたいと考えてございます。高木香織さん。はい、ありがとうございます。まあ、山間部とか離島、まあ、そういった後期高齢者の方々までこの浸透させるっていうのは、なかなかこれ難しいことだと思います。何か言ってもちょっと伝わらないですとか、まあ、そういったこともあるかもしれませんけれども、まあ、この施策っていうのはこう未来に向けたものであってですね、この多くの課題を乗り越えて、そしてまあ幸せなデジタル社会というものを、まあ、こう希望を持って取り組んでいただければ、まあ、この多くの課題も乗り越えられて、この世界の動静を見てもですね、まあ、先ほど申し上げていただいたように、誰一人取り残さないという、まあ、こうスローガンに、より近いものになっていくんではないかというふうに思います。またですね、ちょっとまあどうしても使いたくないという方々に対してまあどうされるかということに対しても、まあ尊重していただけるというご答弁がありました。まあ、強制するものではないというふうに理解をいたしました。はい、それではですね、続きまして、ガバメントクラウドについてお聞きをしたいと思います。これはですね、まあ、今日も LINE について、質疑が出ておりました。やっぱりこれはすごく国民にとっても大変衝撃だったと思うんですね。やっぱりこのデジタル社会っていうものをどういうふうに捉えるかっていったときに、こういう中国の関連企業からのアクセスのが可能なんだ、データが韓国で保管されてたのかっていうことが、まあ、かなりこう報道がたくさんされて、これまた国民にとっては少し不安が煽られてしまったのかなというふうに感じています。国民が心配しているのは、まあ、それは自分の情報が国や自治体、もちろんその外国で管理されて外国人の方々にまで漏洩するんじゃないかということで、大変不安になったということだと思うんですが、デジタル庁は、改めてこれ聞きたいんですけれども、デジタル庁はガバメントクラウドを構築するにあたって、国内で管理する、
確実に構築していただきたいと、そういうふうに思いますが、その点について簡潔にお答えください。冨安内閣審議官。ご答弁いたします。ガバメントクラウドは政府の各省のシステムですとか、あるいは自治体のシステムですとか、そういうのを載せていくものとして用意するものでございますけれども、ガバメントクラウドにつきましては、政府情報システムのためのセキュリティ評価制度である ISMAP に登録されたサービスから調達することを原則とし、データセンターの物理的所在地を日本国内とし、情報資産について合意を得ない限り日本国外への持ち出しを行わないことや、一切の紛争は日本の裁判所が管轄するとともに、契約の解釈が日本法に基づくものであることを契約等により担保できることなどを選定基準とすることを考えております。今後、この取り組みを進めるにあたって、最新の動向を注視しつつ、クラウドサービス提供事業者との契約内容とその実効性を担保するための手法等についても慎重かつ詳細に検討した上で、適切に対応してまいりたいと考えております。高木香織さん。はい、委員長。はい、ぜひともまあそういう、おそらくそういう情報もおっしゃっていただいていると思いますし、ホームページ等でもですね、いろいろとこう政府としても対応はされているんだと思うんですけれども、なかなかそういうひとたび、そういった不安が煽られるような、報道なんかがありますとですね、なかなかこう、それに対する打ち消しっていうところまで見れてない国民の皆さんっていうのはやっぱり不安に感じるということなので、これはまあ私たちもそうなんですけれども、しっかりこれを国民の皆さんにやはりこのデジタルというものを使ってですね、発信がきちんとできれば、そして正しくお伝えをすることができればというふうに考えております。共に頑張っていかなければならない点だなというふうに私も感じております。ぜひですね、こういったことをしっかりとこの情報の管理、特に個人情報の漏洩、監視社会の懸念というのが一番このデジタル社会というものを考えるときに重要なポイントだと思います。これが国への信頼、この制度を軌道に乗せるというのが一番のその信頼を勝ち得る一番の要、鍵というふうになるというふうに私自身も感じておりますので、しっかりと国内での運用をお願いしたいというふうに思います。続きましてですね、コロナ禍での自治体への負担についてお聞きをしたいと思います。現在コロナ禍でデジタル庁の創設を進めているわけなんですけれども、国や各自治体の職員に大きな負担がかかっているところにさらに負荷をかけることになる、これ職員の過重労働につながることも懸念がされるわけです。デジタル化の重要性は理解をもちろん十分しているわけなんですけれども、慎重なところは慎重に進めるべきというふうに考えるんですが、この点について内閣府の見解を求めます。冨安内閣審議官。ご答弁いたします。デジタル庁の創設につきましては、技術の急速な進展に伴うデータの利活用の重要性の高まりや、新型コロナウイルス感染症への対応で明らかとなった行政のデジタル化の遅れ等への対応は喫緊の課題であることから、こうした課題の解決のためにデジタル社会形成の司令塔として早期に設置し、デジタル社会の形成を早急に進めることが必要と考えております。一方でデジタル化を進める際には、委員おっしゃいましたように、現場等の意見も十分に踏まえて進めることが肝要であると考えております。例えば自治体システムのあるべき姿につきましては、デジタル改革競争プラットフォームといった場を設け、政府と自治体職員が直接対話を行い、自治体の職員と意見交換や情報交換等を実施しているところでございます。いずれにしましても、デジタル庁におけるデジタル化の推進におきましては、自治体の職員等との関係者の意見を丁寧に聞いてまいりたいと考えております。高木香織さん。はい、ぜひ地方と連携、しっかりしていただきたいと思います。やはりここをしっかりとですね、地方のご意見を聞きながら、進めていっていただくということが、両方、当然ですね、そのデジタルを進めるっていうことが、地方でのそういった行政事務とか、そういったことを簡便にするっていう、そのためにやってるわけなんですけれども、それがあまりにも過重労働っていうことになってしまうと、本末転倒ということにもなりますので、ぜひよろしくお願いをしたいと思います。続きまして、ここはちょっと国の危機管理について伺いたいんですが、この国益という重要な視点が含まれるということで、
まあ、今回、20日の日に中国軍が日本の200社以上の企業に対してサイバー攻撃をかけていたということが警視庁から発表がありました。で、その攻撃対象に JAXA も入っていたということで、まあ、情報漏洩はなかったということで、まあ、安心はしたんですけれども、この JAXA はですね、ロケットなど日本の宇宙開発を担う重要な施設です。で、そこで伺いたいんですが、万一サイバー攻撃を受けたとき、あるいは大災害など国益が損なわれる危険について回避する仕組みを考えていると思いますけれども、デジタル庁としての対処について大臣に伺いたいと思います。平井国務大臣。もうサイバー攻撃はもう年々増えてまして、 JAXA に限らず、もう政府機関というのはもう毎日すごい数のいろいろな攻撃を受けています。まあ、そういう意味でそれをやっぱり跳ねのけていかなきゃいけない、その体制は必要だと思っています。で、デジタル庁はですね、セキュリティバイデザイン、サービスバイデザインということで、その使い勝手の良さと安全性の高さの両立を確保するということがミッションだと考えています。その中でもこのセキュリティというのはやっぱり非常に重要だと思っていて、デジタル庁はNISC と連携しまして、情報システムに関する整備方針において、サイバーセキュリティについての基本的な方針を示して、優秀なエンジニア人材等も採用してその実装を進めると。そしてデジタル庁にセキュリティの専門チームを置いて検証監査を実施するということにしています。さらに政府においては、停止すると国民の安全や利益に重大な脅威をもたらす可能性がある業務に関しては、そうした業務を支える情報システムの運用継続計画、BCP をいかに作るかということでございます。で、デジタル庁としても情報システムの運用継続計画を適切に整備して、例えば同時被災しない場所へのバックアップシステムの確保や自家発能力の確保の対策を講じていくということで、こうした取り組みを通じて、デジタル庁が整備運用する情報システムの安定的そして継続的な稼働の確保を図っていくということが非常に重要だと考えております。高木香織さん。はい、先ほど大臣が毎日のように、そういったサイバー攻撃はあるんだというふうにおっしゃっておられました。やはりもう、避けられないということなんだと思います。国としてしっかり情報を守っていただくと、それをもうお願いするしかないんだなというふうに思いながら、ぜひともやっていただきたいというふうに思います。時間があっという間に過ぎてしまっておりますが、次にデジタル教科書について伺いたいと思います。2020年の7月、文科省の有識者によるデジタル教科書の今後の在り方等に関する検討会議で、デジタル教科書導入に向けたスケジュール案を示されました。これによると、児童・生徒用のデジタル教科書を2024年度に本格的に導入する方針を固めたということです。即効性、効率性という意味では、デジタル化はもちろんメリットがあるわけなんですが、他方で、この教科書ですね、紙媒体の方が集中力、理解力が高まるというような声も聞かれるわけです。そこで文科省に質問をしたいと思います。デジタル教科書を使用することによって危惧される子どもたちへの健康の影響について、合わせて教育すべきと考えますけれども、いかがでしょうか。文部科学省大臣官房審議官、海老名義之君。お答えを申し上げます。デジタル教科書の今後の在り方につきましては、委員からもご指摘ございましたように、現在有識者会議においてご議論をいただいているところでございます。現状デジタル教科書の普及率は約 8% ということでございまして、大変低いということもありますので、まずは実際に使っていただくことが最初の一歩であると考えておりまして、3月にこの有識者会議中間まとめをいたしましたけれども、全国的な実証研究を行いつつ検討することが必要であるというふうにされたところでございます。このため今年度の予算におきまして、まず小中学校等にデジタル教科書を広く普及し、提供し普及促進を図ると
ほか、教育上の効果や健康面への影響を含めた実証研究を行うための経費を計上いたしております。こうした実証研究の成果を踏まえますとともに、ご指摘のように紙媒体の方が集中力や理解力が高まるのではないかというご指摘であるとか、あるいは紙の教科書が長年にわたり学校教育の基盤を支えまして使用されてきたこと、あるいは一覧性に優れていると等の利点があることも考慮しながら、引き続き丁寧に検討を進める必要があると考えているところでございます。また健康への留意事項についてのお尋ねでございました。例えば目とそれから端末の画面との距離や継続して見る時間などに留意することでありますとか、あるいは画面の反射や映り込みを防止するための画面の角度や明るさを調整すること、あるいは例えば睡眠1時間前からは ICT 機器の利用を控えることが適切であるといったようなことなどにつきまして、学校現場等に現在周知を図っております。その上でまずは教員がそれらをしっかり理解していただくこととともに、教員ばかりでなく子どもたち、さらには保護者ともそうした留意事項についてしっかりと共有をしていただきたいと考えているところでございます。いずれにしましても、デジタル教科書に関する普及促進や検討に関しましては、一歩一歩着実にスモールステップで進めることが重要と考えているところでございます。高木香織さん。はい、以前私が文部科学委員会におりましたときに、このデジタル教科書と、この子どもの視力の問題っていうのをちょっと取り上げさせていただいたんですけれども、どうしてもですね、私は子どものことになると心配性になってしまうんですが、このデジタルが進んでいくことはいいことだというふうに思っているんです。ただやはり周りの子どもたちを見ていると、どうしてもきっとこのデジタルっていう世界がすごく興味深くて、こう思わずこう集中しちゃうんだと思うんですね。だから余計にその視力という部分、それからよく今は音楽を聴くのに、聴力の問題っていう、そういったことも取り上げられてますけれども、なかなかこれが実際に、本当にその健康にどういった影響があるのかっていうことがですね、今まだまだ検証中という中でデジタルを進めていくっていうことが、私自身はですね、なかなか複雑なんですよね。でですね、やはりこういったことを今、できることはですね、こういう視力にも影響がある、明らかに今、その子どもたちの視力をどういった状況かっていうのは、もうデータは出てると思うんですが、かなりその 1.0 以下の子どもたちがもう激増しているわけですよね。これはもうデータで出ていると思いますけれども、そういったことをどうするのか、でデジタル教科書を進めていくにあたって、そういった指導をしていっていただきたいわけなんですけれども、例えばその、デジタル教科書っていうところにこうできるだけその視力が悪化しないような、何かそういったものを開発するとかって、そういったことがおいおい追いついてくるのかもしれませんけれども、ぜひともですね、そういった点も同時並行で、子どもたちへの教育、保護者、教師、そういったところにもしっかりやっていただきたいというふうに思っております。またそれ以外にもですね、私自身が紙の教科書で育った世代ですので、やはりこのページをめくるとですとか、そういったこう書くですとか、そういったところにこうどうしてもそちらの方がいいんじゃないかというように思ってしまう節があるんだと思いますが、この点についてもですね、これからの子どもたちはやっぱりデジタルネイティブということで、今までこうだったからそうなんだという考え方が果たして通用するのかと、そういったことも、両方私の中でも試行錯誤しているというような今状況でございますけれども、そういったところも含めてですね、今後子どもたちにより良い教科書ということで進めていっていただきたいというふうに思います。続きましてですね、またこのデジタル教科書を今度厚労省さんにお聞きをしたいと思います。デジタル教育を推進しようとするならば、この国民に対して医学的見地、先ほどから視力や聴力の話をさせていただいてますが、あと精神的な影響についてもしっかりと注意喚起する必要があると思っています。厚労省の見解を伺いたいと思います。宮崎大臣官房審議官。お答え申し上げます。私の方からは、電子機器の使用、広く電子機器の使用による健康上の影響ということでお答え申し上げますけれども、こうした
この電子機器の使用による影響について、もちろん現在も、現在進行中でさまざまな研究が行われておりますし、あるいはさまざまな立場からのご提言も出てきているところでございますけれども、厚生労働省として周知啓発を行っている例といたしましては、先ほど委員のご指摘もございましたが、聴力、あるいは睡眠に関して周知啓発を行っている部分がございます。具体的には、聴力について、ヘッドホンやイヤホンで大きな音を長時間聞き続けると、ヘッドホン難聴のリスクがあるということで、厚生労働省ではその健康情報サイトである e-healthnet におきまして周知啓発を行っております。また睡眠について、就寝前に電子機器を使用した場合に光の刺激により入眠までにかかる時間が長くなるなどですね、睡眠に影響を及ぼすという報告が出されておりますので、厚生労働省では睡眠健康づくりのための睡眠指針、こういうものの中で、こうした点を記載をいたしまして、周知を行っているところでございます。あるいは厚生労働省の取り組み全体で言いますと、お子さんということではございませんけれども、労働衛生で、VDT 作業における労働衛生管理のためのガイドラインということで、ディスプレイを長く見られる方 の, その心身の負担を軽減するためのです、ね、ガイドラインを示したりというような取り組みも行っておりますし、少しその民間に身を転じますと、日本医師会などがですね、スマホなどの長時間使用に伴う問題についての啓発をされているというようなこともございます。こうしたこれまでにやられている知見につきましては、すでにその学校現場への文部科学省さんが行われている周知の中でも参照されているというふうに承知をしておりますけれども、引き続きこうしたその科学的なエビデンスの蓄積が進む中で、電子機器が適切に活用されるようにですね、関係省庁と協力して取り組んでまいりたいと考えているところでございます。高木香織さん。はい、ぜひとも両者同時並行でやっていただきたいというふうに思います。私自身もやはり今日冒頭から申し上げているように、このコロナ禍でこのオンラインが進むということが本当に画期的だなというふうにも感じますし、一方で先ほどの健康の問題、これも考えていかなければならないということで、これはもう待ったなしで私たちに課せられた課題であるなというふうに考えておりますので、ぜひよろしくお願いをしたいと思います。あっという間にもう時間が来てしまいました。最後に大臣に質問したいと思います。最終的なデジタル社会とはどういったことをイメージしておられるか、ぜひ大臣から伺いたいと思います。平井国務大臣。究極に目指すのはやっぱりデジタルを意識しないデジタル社会というのにいずれなるんではないかというふうに思います。そして日本どこに住んでいてもいろいろなその多様な選択肢の中で自分の人生設計を立てられる。今回デジタル庁もですね、要するに東京在住の方ばっかりじゃないんですよ。リモートワーク前提で、兵庫県の方はリモートワーク前提で今回契約をしました。そういうことですから、どこに住んでいてもいろいろな仕事に参画できるということもあるでしょうし、高齢者から要するに子どもたちまで、それぞれそのデジタル化のサポートによってやっぱり今よりその質の高い生活ができるようにしたいと、そういう思いです。ですからこのデジタルという言葉は日本語に訳しづらいというか、訳すこと自体がもう無意味かもわからないんですが、一方で先ほどから先生の質問を聞いておりますと、やっぱりこの、その人間の存在自体はアナログなので、インターフェースも目が悪くなったりいろいろする危険もあると、そういうところでやっぱりちょうどやっぱり人間にとって一番優しいところで社会が成り立っていくのがいいというふうに思います。その意味でデジタル社会によってこの国の弱点をそのカバーをして、そして社会全体がもう一段このバージョンアップすることによって、次の時代は次の世代の皆さんがさらにいろいろな活動をしやすい社会にしていくということも重要だと思います。いずれにせよこれ人間が考えることですから、常に社会の様子を見ながらですね、
適切にそのデジタル化というものを社会に実装していく、そういう判断をずっとし続けていけるような政府を作っていくというのが我々の責任ではないかと考えております。高木かおりさん。はい、時間が回りました。やはりこのデジタル社会で多様な幸せな社会を作っていけるように、しっかりと私自身も頑張っていきたいなというふうに思いました。以上で質問を終わります。ありがとうございました。後ろの席に行きましょう。いいよ、はい、大丈夫です。はい、矢田さん。